こんにちは、フェルナンドこと竹谷です。シウダ・ロドリゴから銀の道を南下してカサレスに向かいます。銀の道はこの後メリダからサフラ、そしてセビージャで終わりとなります。カサレスの旧市街として世界遺産に登録されています。その旧市街はエステレ・マドゥーラの宝石の名に恥じない美しいものです。それではどうぞ。7月11日シエガベルダの戦死時代の岩壁画を見物してカセレスを目指して南下します。エステレ・マドゥーラ地方に入ります。峠を越えます。ここからは下りが続きます。タホ川を越えます。タホ川はアランフェス、トレドでもおなじみの川です。このタホ川がポルトガルに入り、名前をテージョ川と変えてリスボンに続いています。そんなところにタホ駅があります。いきなり駐車場です。ここに止めるまでそれなりのドラマがありました。特に市街地では写真どころではなく、安全に徹しなければいけないので大変なんです。止めた駐車場です。旧市街の近くに止めたはずです。宿の近くにも駐車場があるようなのですが、よくわかりません。歩いて探してもこんな調子でなかなかたどり着けません。旧市街に入ったようです。宿に到着しました。約20分かかっています。14世紀に建てられた旧トーレ・オルガス邸です。路地にあるので全体を把握するのは難しい。中世の趣をそのまま残しています。部屋は現代的に改装されています。窓からの眺めです。宿から駐車場方面に向かいます。微妙ですが旧市街方面です。マヨール広場です。そのマヨール広場に面する市庁舎です。エストレージャの門です。この中が旧市街です。ユネスコのマークを確認します。街の中をブラブラします。サンフランシスコハビエール教会です。今日はブラブラ街歩きだけです。明日見どころを巡るので街の写真はこの辺にしておきます。右手の建物が観光案内所で、正面が宿の裏手です。裏からも宿に入れます。いわゆる裏門です。夕食は宿のレストランです。まず野菜スープ、おいしい。一気に飲んでしまいます。メインはラム肉です。時計の時間がよく映っていませんが、夜の9時です。デザートはヘルテ村のさくらんぼです。確かに美味しい。翌12日、カセレスの街歩きは宿の裏手から始まります。その路地に私の部屋はあります。一番上です。まずはじめに訪れたのがベレタス邸です。今はカセレス博物館として公開されています。1階はローマ時代の発掘品を展示しています。地下にある11世紀のアラブ式貯水槽です。当然この町もイスラム教徒に支配されていた時代がありました。サン・アントニオ地区の坂を下ります。クリスト門です。カセレスで最も古い門で、ローマ時代まで遡ります。
昨日も来ましたサンフランシスコハビエル教会です。白壁が特徴的です。内部の写真撮影 OK です。塔の上まで登れます。塔と塔の間にある十字架です。この鐘自分で勝手に鳴らせます。サンフランシスコハビエル教会の一角にあるセマナサンタ博物館です。サルの家にやってきました。壁にサルの彫り物があるというが見当たりません。内階段の手すりにありました。途中休憩します。コーラを頼むとおつまみをサービスしてくれました。カルバハル邸です。現在はカセレス地方の自然島の展示をしています。昨日も来ましたエストレージャの門です。そのエストレージャの門の横にブハコの塔があります。塔としては低いのですが旧市街がよく見渡せます。城壁もちょっとの間だけ歩けます。エストレージャの門の上からです。エストレージャとは星のことです。今日も食事は宿のレストランです。メインの魚が美味しい。いかがでしたか。旅は永遠に続きます。また次回お楽しみに。ご視聴ありがとうございました。